はんちゃんもその串を刺したの。それとはんちゃん全部切ったの自分で。そう。すごいな。鶏皮も切ってくれて。さあ。焼き鳥が焼けてきた。はい、じゃあひっくり返してください。いい匂いがめっちゃする。Singing, dancing, laughing, we love to play. What would you say if you to run away?